あ、映りました。どうも、お世話になります。ツイキャステレビと、YouTube のライブと、両方同時に、やらせていただくということになりました。で、ツイキャスの方は30分で途切れます。で、YouTube の方はちょっと、時間のある限りずっと続いて喋っていくっていう、フリートークということで、今後は、人間生中継みたいな感じになって、ツイキャスの人は別に会費もらってるわけじゃないんで、30分で、パチンと切れるというふうにしようかと思います。はい、どうも。ちょっと今、お湯入れてるので、お茶入れるの待ってください。それと、ちょっとリラックスしながら喋らせてもらいますんで、靴下履きますね、寒いから。靴下どこ行った？政局がね、どう混乱が起きるのかっていう話をちょっとしていこうかなと思ってるんですよね。で、一つ目の話は、どうもありがとう、いつも。NHK 党がなんで勝てる見込みがあるのかっていう、ちょっと話をさせていただくんですけれども、それをね、ちょっと僕なりの考えっていうのを述べさせてもらうっていうことになるんですけれども、はい、どうも。今ね、カメラね、2つやってんね。だから、ツイキャスチャンネルと、YouTube チャンネルを同時に今やってるんです。で、こっちの、で、YouTube の方のこちらの方のチャンネル、今やってるチャンネルを政治とかにして、で、もう一つの方のチャンネルは、バラエティートークの方にしていこうかなと。だから YouTube のチャンネルの2種類ある中の片方の動画がめちゃくちゃ多いやつとか、チャンネル登録数が2000あるところの方を、俺が好き勝手に喋るとか、俺が寝てる姿とか、俺が掃除してる姿とか、もう全部さらけ出して、全部、つまらないことをやると。で、こっちの方は、ちょっと、中身っていうかな、ちょっと内容のある話をたまにするっていうふうにしようかなと思ったりするんですけど、で、ツイキャスの方は、もう、どっちにやってる時も、お伺いなしにもう、垂れ流すと。いうふうにしようかなと思ったり、いろいろ考えてるんですよ。で、今、ツイキャスのテレビ出てます、今。で、もうとにかく、ツイキャスも YouTube も、もういろんな人のチャンネルとのアライアンスっていうのを進んでるから、私のチャンネルも将来性は十分ありますよ。じゃあ、今回ですね、取り上げる内容は、自民党が、なんとこの、不正行為をしてるという話ですよね。
で、これをどう捉えるかっていうことなんですけど、それから創価学会が弱体化するっていうことを私半年前から言ったんですけど、私の予想当たってますよね。公明堂さんが弱りますっていう話も私したでしょ。だからその辺のことも予想もだんだん当たってるし、だから私のその政局の読みっていうのは、まあ、当たってる面があんのよ。まあ、言った通りになってるとなってはいないんだけど、その方向性としては当たってんのよね。で、じゃあちょっと今回、京都府連の自民党について、フラッシュっていう、写真雑誌の会社が言うには、どういうことを取り上げてるのかっていうことを言いましょうか。場所はね、ここです。ちょっとアドレス貼っといてあげますね。アドレス貼ってここ見てくださいって言った方が一番いいでしょう。そういう操作ができるんですよ、パソコンがあると。記事は Yahoo のサイトなんですが、Yahoo のフラッシュが取り上げた内容です。これ読んでいきますので、どう思いますかっていうことを研究してください。では行きますね。もう私もあれよ。これ、すぐ出たとこ読むのよ、自分が。だからもう全然練習もしないで、あれもしないで、その場合パッと記事出されて読みなさいって言って、すぐ読むっていう状態なんですよ。もうこれはアナウンサーでないと無理なんです。だからもうみんな、私なんかもうあれよ、もうあの歯磨いて顔洗ってすぐ起きて、そんでニュースがポンと出て、ああ、このニュースでパッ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 と、こう今からもう何全然準備もしないで。やるよ、みんな。もうそれぐらいできないともうダメなん、これから。だからそれができるためにも、いつも言ってるようにウイロウリの向上っていうのをやりなさいって言ってるんですよ。それやらないと音読ができないんです。で、ウイロウリを覚えられない人はどうしたらいいですかって言ったら、カラオケを5曲以上全部覚えて、端から端まで全部間違いなく歌えるっていう状態を練習してください。カラオケあるでしょ？カラオケあるでしょ？カラオケ5曲あるね。5曲の歌詞を全部覚えて、その歌詞を全部完璧に覚えて、間違いで全部覚えて、端から端まで歌を5曲全部歌えますっていう状態、歌詞を全部覚えきって。それの練習でもいいです。もうどうしようも、もういろいろ身につかないっていうんだったら。その回5曲全部歌詞覚えるのよ。好きな歌でいいです。とりあえず。まずそこから入って、そこからウイロウリ練習しても。ウイロウリはどうしても入れないって、入り込みができないっていう場合だったら、僕はそういうふうな提言もしますね。とにかく歌詞を覚えるってことは重要なんです。だから、ウイロウリだったら、拙者親方と申すお立ち会いご存知の方もございましょうが、お江戸だって二十る神まで宗主を誰しけ町を過ぎなされて、青文字を飲むようにおいなされれば、蘭華町捕らえといも、ただいま停車いたして、ね、何歳となりまする。こういうふうに口が回らないとダメなんです。
で、その背景の、その基礎レッスンができてこそ、そのアナウンサーがなれるし、まあ、選挙のそういう演説もできるわけ。はい、じゃあ行きましょうか。順に本来です。すいませんね。それで、じゃあ、自民、サイト入りましたか？じゃあ行きましょう。じゃあ、行けますね。ヤフーのニュースです。自民党京都府連による組織的な選挙買収疑惑が浮上したと。で、事の発端は2月10日の文藝春秋の3月号で、自民党爆弾男を告発する題した記事があると。なんとこれあれだね、国家公安委員長なんですよ。そして今回報じられた疑惑の講座こうだと。衆議院選挙や参議院選挙など国政選挙に出馬した自民党議員が、自らの政治団体を通じ自民党の京都府連に寄付。京都府連は選挙区の京都府議や京都市議に対し、1人50万円ずつを活動費として渡していた。確認できただけで1億円を超える金が配られていたという。だからこれ読むにしたって、練習しない、いきなり見て読んでるわけ。で、なぜこんな回りくどいやり方をしたのか。文藝春秋が入手した内部資料によると、立候補者がダイレクトに議員に配れば公職選挙法は買収ということになるが、京都府連から候補するとマネーロンダリングになると。だが、これが法律の抜け穴で買収にはならないという解釈があるということですね。で、2月10日の衆議院予算委員会でこの発言が、やり取りがあったと。立憲民主党の城井が、言うには、問いただしたところ、自民党の二之湯氏は、京都府連が国会議員から寄付を受け、京都府議員と京都市議に、市議に政治献金として、政治資金活動として、政治活動資金として、配布したのは、配ったのは事実だと伝えた。あくまで政党の党勢拡大に使ってくださいという趣旨で、個々の議員の選挙活動に使ってくださいということではないと。で、国家公安委員会は警察庁を管理しており、二之湯氏はその元締めになると。SNS では、怒りの声はもちろん呆れ果てているという声も出た。警察組織を管理する国家公安委員会のトップが、現金を配ったが買収の意図はなかったと堂々と言えてしまうのは笑えない国だと。自民党が選挙に強い理由は金で票を配ってるからだということだな。国が腐っていくのをこんなにも目の当たりできるのも感慨深いと。で、西田昌司氏は、京都府連会長で参議院議員の西田昌司というのがいて、そのスキーも西田昌司が爆弾男としてやってると。私の滋賀大学の先輩になるんですけども。なりまして、まあ、私は大学院生の卒業生だからちょっと違うところなんですけども、彼は、西田さんは学部卒業生ですね。で、まあ、広島の選挙区で、河井案里の事件は1億5000万円自民党本部から、振り込まれた。だから広島のことと同じようなことを、まあ、京都でやっているっていう話になってて、
じゃあ、これが自民党のその広島の場合は、こういうふうに河井案里の捕まえて買収だっていう疑惑なんだけど、じゃあ、京都の場合はこれはなぜならないのかって言ったら、それはたまたま二之湯さんが国家公安委員長だったから、告発できないっていうことです。だから簡単に言ったら、二之湯さんが政治家として終わったらクリーンになれるっていうことですよね。もう一回言うか。だから二之湯さんという立場が国家公安委員会に、国家公安だから、その立場にいるから、結局はその法律の解釈をめぐって、違ってくるんだけども、広島と京都の違いっていうのは、その国家公安の二之湯さんが仕切ってるっていう背景があるから、その勝手な自民党の解釈が許し通されているっていう意味なんです。あ、分かった。だ、そういうふうに解釈することなんですね、今回の場合。だからこれも時間の問題。となると、まあ、私が NHK 党の党員、まあ、42番には絶対入りますよ。まあ、絶対とは言わないけど。ほんで NHK 党からその京都の、まあ、落下傘候補で NHK 党か、で出てもいい。まあ、維新として出てもいいし。で、維新と NHK 党と両方出て何でいいですかっていうと、票が割れるんですよ。で、票が割れると、自民党や共産党を落としやすいわけね。だから維新にとってもありがたいっていうことになるわけ。で、ましてや、前原の立憲民主党、いや、前原じゃなくて福山の立憲民主党と、それから前原の、国民民主党ですか？だから前原の国民民主党と、それから福山哲郎の立憲民主党と、で、あとあれですわ、自民党があって、共産党があって、そして何、維新の会が出るでしょ。で、私が NHK と出たら票がうわー割れますわ。例えば、自分が当選しなくても、刺客になるっていうやつですよ、こういう場合っていうのは。だから選挙ってのはそういうね、不確実性があるんですよ。まだ6ヶ月後でしょ、これ。あ、5ヶ月後か。だから5ヶ月後にどうなるかっていうのは本当わかりませんよ。言っときますけど。なぜかっていうと、コロナ禍っていうことが出てきてるでしょ？じゃあそのコロナ禍っていうことが、じゃあその政局と選挙と何の影響があるんですかっていう説明になるんだけど、面白いのは、例えば私がもうそのオミクロン株や何株かについて、まあ、問題が長期化するって話しましたよね。で、問題が長期化してくると、今度はもう医療崩壊は待ったなしでしょ？だ、医療崩壊が起きるっていうのは問題。でね、根本的に言うと、その経済を止め、今問題なのは、経済をとと止めなきゃならないんですけど、経済を止めることはできない理由っていうのは、普通の人たちが直接的にその症状を起こしている人がいないから、まあ普通の人ね、普通の人たちが、症状を起こして倒れているとかそういうことはないから、じゃあなんで経済止めるんだっていうことになったらおかしいっていうふうに思っちゃうじゃないですか。だから、医療の崩壊はめちゃくちゃ大変なことが起こったとしても、それは病院の中での話になっちゃうでしょ。
だから病院とは関係ない人たちが世の中の大半じゃないですか。で、病院とは関係ない人たちの世の中の大半の人たちが、まあ、症状は起こしてないわけなんですよ、陽性になってたの。陽性で、陽性っていうのは、PCR 受けて陽性って出るわけだから。だから、あるいは陽性と出なくたって隠れ陽性っていうのもあるわけだしね。だから、そういうふうな流れになってたら、ロックダウンとか経済を止めるとか電車を止めるとか、そういった非常事態宣言を出すということは政治的に不可能になっているわけなんですね。ところが、その政治的に不可能になっている流れで、じゃあ、そういう健常者の人たちが人と人との交流が続いている限りは、じゃあ病院の人たちの患者さんとか、あるいは妊婦さんね、妊婦さんに影響するのか影響しないのかって言ったら、影響するんですよ。影響するんです。だから、そのウイルスがこうパンパンとこうウイルスを埃としましょうか。埃がパーってかぶるってあるじゃないですか。だから、それが人と人とぶつかることで埃がパンパンパンってなるんですよ。その埃がこう空中うわー飛んでって、ウイルスと一緒に飛んでって、だから人の活動っていうのがこう、例えばパンパン、例えばね、ウイルスって何ですかって言ったら、これパンパンパンって叩いたら、ほこりバーッと飛ぶでしょ。ところが、ほこりはこう見ても、ほこりの飛んでるやつを我々健常者吸っても、ゴホンゴホン言わないじゃないですか。ところが、喘息の人が隣にいたら、あっってなるでしょ。だから、基礎疾患のある人っていうのは、その喘息持ちの人だと思ったらいいんですよ。目に見えたレベルで言うんだったら。だけど、喘息持ちとか基礎疾患持ってる人が国民の、まあ、4分の1ぐらいいるとしますよね。まあ、4分の1か5分の1ぐらいいるとしますよね。まあ、2000万人ぐらいいるとしますよね。3000万人とか。そしたら、そういう人たちに間接的に影響するわけなんですよ。だから、そのことに対して、じゃあ、経済活動止めましょうっていう政治力学は、本当はやるべきなのが本当なんだけど、それがやりたくてもできないわけなんですよ。それは一般大衆に対しての説明する内容じゃないから。あ、コリリ？ありがとうございます。それでね、この中にクマ可愛がってるね。可愛いやろ。これもね、でね、何の話してるかな。要は、そういうウイルスが暴れて、医療がもっとひどく、医療の現場の崩壊っていうことで、どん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 医療のそういう収容所を作っていかなきゃなんないっていうことになるの。だから、品川プリンスホテルの一つのタワーが、稼働したでしょ。あれもあと数棟ぐらい使わないといけないっていうレベルになると思いますよ。だから、そういう流れになってて、そのコロナのこういったことにおいて、お前、自民党の、政権与党、与党のやってることが、お前正しいんかっていう話になってくるじゃないですか。だから、正しいんかっていうことが問われてくるんですよ。だからコロナ禍の、この事情の、陽性反応の、ことが、ずっと、新規の陽性者数の感じが、まあ、1万人単位とか、10万人単位とか、9万人単位でしょ。で、それが減らないんでしょ。で、減らないっていう状態になってて、ずっと、で、その中身が、基礎疾患に対する流れになってくるわけでしょ。そして、じゃあ、そんだけその数字が出てるのに、じゃあ一般市民の一般の健常者には関係ない話じゃないかっていう話が一方で出てるでしょ。じゃあ、その一方で関係ないって話なんだけど、本当はウイルスの論理だけで言うんだったら、ウイルスの勝手な理論だけで言うんだったら、止めなきゃいけないんですよ。ところが、止めるっていうことの、経済を止めるっていうことの、政治的な作用の切り札ができないわけよね。
じゃあその器量だっていうか、その自民党が今の政権がウイルスを止めるっていう、ウイルスじゃなくて、その交通網も全て非常事態宣言出して止めるっていう、このカードを切れない。じゃあカードを切れないっていう理由は、一般健常者には関係ないっていう話になってくるから、カードは切れないんですよ。一般健常者が今度は経済活動がストップして、今度は経済活動がストップすることによる自殺者が増加するっていうことが政治問題になるっていう話になってさ。そういう流れでしょ。そしたらそういう流れで、国家非常事態のそういった全てを止めるっていうことの、政治判断ができませんと。じゃあできませんっていう流れで次は何ですかって言ったら、ウイルスの暴走はするわけですよ。で、ウイルスの暴走はするから、陽性者の数の、高止まりっていうかは続くわけなんですよ。で、ましてや3回目の接種っていうのは国民は納得できないって話になってくるわけなんですよ。で、3回目接種を義務化するっていうカードをじゃ切れるかって言ったら、今度義務化のカード切ったら政権潰されるんですよ。でしょ？だからそういう今流れになってて、で、ましてやこの自民党が、この京都府連のこの金を配ってたっていうことについてなんだけど、これは法律上の解釈は確かにそういう見方もある、いろいろ二通り見方はあるんですよね。だからこれはモネードルなんでやってるから、選挙の買収にはならないって言ったりしてるわけなんですけども、実質的にはもう選挙の買収と同じです、これは。だからそこを問われるタイミングと、コロナ禍がどれだけ爆発して、それでコロナ禍の長期化がどれだけ続くかっていう、コロナ禍の長期化ね、長期化がどれだけ続くかっていうことのシナリオによっては、自民党潰されますよっていう話なんです、今日の話は。だから6ヶ月後っていうタイミングはものすごく微妙で、もしやその6ヶ月、まあ5ヶ月後になっても、この高止まりの状態がずっとずっと続くっていうことになって、もう医療の崩壊が続いて、もう収容者の数がもうずっとずっと続くっていう状態だったら、それはさすがの自民党も潰されますよ。なんじゃってなって。だからそういうところで、チャンスは0.1%か1%ぐらい、立花君には、チャンスが棚からぼたん口みたいに飛んでくる可能性も1%ぐらいありえますよ、まだ。